よいしょ。皆さんこんばんは。チャンネルゴーパチです。ただいまの沖縄の気温が13度。沖縄にしては寒い。だいぶ冷え込んできまして、めったに沖縄ではこんなに寒さを味わえないので、今日は焚き火をしながら焼き芋をしたいと思います。よし。
さあそろそろできたかな。あ、結構できてるかな。ちょっと開けてみますね。もう少しやってもよかったかもね。でもいいかな。おー、結構やりすぎるとこっちが真っ黒になるからちょうどいいかもしれない。あっつお、これ大成功じゃないかな。こんな感じで。あー、うまい。うまい。